おはようございます。星野瑠璃です。2019年エリザベス女王杯の1週前データ予想ということで、近年の G1 はとにかく牝馬が強くなっていて、今年もリスグラシュ、アーモンドアイ、アエロリット、モズスーパーフレアなどが、ボバ混合 G1 で活躍しています。その影響で今年のエリザベス女王杯は少しメンバーのレベルは落ちるんですけど、それでも今年のオークス馬と中華賞馬が出走してくるし、 G1 馬のラッキーライラックもいるので、それなりに面白いレースにはなりそうです。19頭登録してきているので、今年はフルゲートとなりそうです。この動画ではエリザベス女王杯のデータを中心に紹介していきたいと思います。エリザベス女王杯はこれまでの臨戦過程に傾向が出ていますので、そのあたりを中心に紹介していきたいと思います。まずはデータその1、府中牝馬ステークス組。府中牝馬ステークス組は過去10年で9頭が馬券に絡んでいるので、今年も注目しておいた方がいいと思います。今年の府中牝馬ステークス組はスカーレットカラー、フロンティアクイーン、ラッキーライラック、クロコスミア、レッドランディーニ、サトノガーネットの6頭となっています。今年は府中牝馬ステークスで1着だったスカーレットカラーが出走しますが、こちらが過去の府中牝馬ステークスの勝ち馬のエリザベス女王杯の成績の一覧となっています。過去20年で6頭しか馬券に絡んでいないので、意外と成績は悪くなっています。ただここ5年で見ると3頭馬券に絡んでいるので、もしかしたら傾向が変わってきて馬券に絡みやすくなっているのかもしれません。そのあたりをどう取るかっていう感じです。続いてデータその2、秋華賞組。秋華賞組は2006年から10年連続で馬券に絡んでいたように、もちろんここでも無視はできません。しかしここ3年で見ると1頭しか馬券に絡んできていないだけに、これも傾向が変わってきているという可能性があります。秋華賞組が来なくなった代わりに府中牝馬ステークスの勝ち馬の成績が上がってきたといったような感じもします。そして秋華賞組の傾向として毎年1頭しか馬券に絡んでいないという点にも注目です。秋華賞組は重賞勝ち馬か G1 実績馬を狙えばいいっていう感じです。今年の秋華賞組はクロノジェネシスとシャドウディーバの2頭のみとなっています。シャドウディーバの方は重賞勝ちもなくて G1 実績もないので、秋華賞組の中ではクロノジェネシスだけを狙えばいいかなといった感じです。続いてデータその3、京都大賞典組。京都大賞典組は人気になりやすいけど、近年は馬券に絡めていないという感じです。エリザベス女王杯と同じ京都外回りということで、前哨戦としてはいいローテーションに思えるんですが、なぜか成績が悪くなっています。このローテで挑んだ馬の名前を見てもらえればわかるんですが、ヴィルシーナ、名将マンボ、ラキシス、スマートレイヤーなど、牝馬では実績上位な馬ばかりとなっています。で、一昨年は京都大賞典1着のスマートレイヤー、去年は2着のレッドジェノバが本番でダメだっただけに何かしらの理由がありそうです。今年は京都大賞典7着のウラヌスチャームが出走してきます。
牝馬限定戦の重賞では人気になる馬で、今回も穴人気になりそうなんですが、ここは注意した方が良さそうです。続いてデータその4、ビクトリアマイル組。その年のビクトリアマイルに出走していた馬は過去10年で9頭が馬券に絡んでいます。2011年から8年連続で馬券に絡んでいるので、これは注目なデータとなりそうです。今年の該当馬はクロコスミア、ラッキーライラック、フロンティアクイーンの3頭のみとなっています。距離が全く違うので、データを見てもう分かる通り、ビクトリアマイルの着順は無視していいです。出走していたということが大事になりそうです。続いてデータその5ディープインパクト産駒ということで、こちらのデータ、牝馬の活躍が、多いディープインパクト産駒なだけに、エリザベス女王杯でももちろん成績がいいといった感じです。去年は馬券には絡みませんでしたが、ディープインパクト産駒の2年目産駒から2017年まで6年連続で馬券に絡んでいました。今年もディープインパクト産駒には注目しておいた方が良さそうです。今年登録しているディープインパクト産駒は、サトノガーネット、サラキア、センチュリオ、ラブズオンリーユ、レッドランディーニの5頭となっています。データを見て分かる通り、ディープインパクト産駒は条件馬でも馬券に絡んできていますので、重賞実績がなくてもここは注目しておいた方がいいと思います。ここからはまとめに入りたいと思います。 G1 馬が3頭だけとなっていて、3頭とも世代限定の G1 なので、今年のエリザベス女王杯はかなり混戦です。順調ならオークス馬のラブズオンリーユーが一番人気になりそうなんですが、怪我で秋華賞を回避したことにより、エリザベス女王杯は半年ぶりの競馬となります。間隔が開きすぎているので、ラブズオンリーユーにオークスで差をつけられて負けたけど、クロノジェネシスの方がもしかしたら人気するかもしれません。どのみち金量が有利なクロノジェネシスとラブズオンリーユーが人気を分け合う感じかなと思います。過去10年で休み明けで馬券内に来た馬というのはミッキークイーンのみとなっていますので、ラブズオンリーユーにとっては半年ぶりの競馬というのは厳しくなりそうです。なのでやはり秋華賞馬のクロノジェネシスにここは期待したいと思います。しかしクロノジェネシスには不安なデータもあります。こちらは秋華賞勝ち馬のエリザベス女王杯の成績となります。秋華賞は過去23回行われていますが、勝ってそのままエリザベス女王杯にも出走した馬というのは13頭います。そのうち馬券に絡んだのは6頭です。2006年の川上プリンセスは1着入選でしたが、進路妨害で膠着となりました。川上プリンセスも含めて馬券内に入った7頭のうち5頭は桜花賞かオークスの勝ち馬でした。秋華賞が初 G1 制覇でエリザベス女王杯で馬券に絡んだ馬はアベンチュラとファインモーションしかいません。逆に言うと桜花賞とオークス馬が秋華賞も勝った場合でエリザベス女王杯で馬券に絡めなかったのはテイエムオーシャンだけとなっています。今年のクロノジェネシスは秋華賞が初 G1 制覇だったので、危ない秋華賞馬となります。しかしクロノジェネシスは阪神ジュベナイルフィリーズ、桜花賞、オークスと牝馬 G1 に全て出走して全て馬券に絡んでいます。こういったところが他の馬とはちょっと違うところです。で、穴候補としてはやはりディープインパクト産駒です。
天皇賞秋もディープインパクト3区のダノンプレミアムが2着に来たように、やはり G1 ではディープインパクト3区を無視はできません。エリザベス女王杯自体がディープインパクト3区が強いレースなだけに、ここは狙いたいところです。ドラブズオンリーユ以外の馬ではセンチュリオに期待です。とマーメイドステークス3着だったスカーレットカラーが府中牝馬ステークスを勝ったように、今年のマーメイドステークス上位馬には注目したいです。センチュリオは京都で、3戦1勝2着2回でパーフェクト連帯になっていますし、2200m の距離も3戦1勝2着2回なので、エリザベス女王杯の舞台はこの馬にとってはベストな条件だと思います。そしてさらに注目なのは外国人ジョッキーたちです。現在のところスミオンジョッキーがラッキーライラック、デッドオーリジョッキーがゴージャスランチ、ミルコジョッキーがラブズオンリーユーという想定が出ています。現段階での想定では出ていませんが、どうやらセンチュリオンにルメールジョッキーで、ポンデザールにマーフィージョッキーのようです。海外 G1 のような豪華なジョッキーが集まっただけに、いろいろと予想が難しくなりそうだなと思っています。また来週枠順が出てから買い目などの、買い目などを紹介していきたいと思いますので、そちらの方も参考にしてみてください。じゃあ2019年エリザベス女王杯のデータ分析予想、こんな感じで終わります。参考にしてみてください。じゃあまたね。